ゴジラコング新たなる帝国公開おめでとう。ありがとう。でもゴジラマイナスワンもまだ公開されてるみたいだけど、うん。ていうか、ブルーレイ発売された。ということで。きたー。ということで、ゴジラマイナスワン、まだ公開されているのにもかかわらず、ブルーレイが発売されました。常識が変わった。あ、それ俺のキャッチコピー。ということで、まず、こちらを開封しましょう。ちなみに僕はゴジラストアで購入しやした。やばい。神々しい。てか、まずこれだね。先着予約購入特典名セリフステッカー。これなんかね、色味が表段と違う。メタリックって言っていいのかな？ちょっと光ってんの。わかります？これ。まさにゴジラの熱戦みたいな。いや、でもこれ全部が全部。名言なんだよな。特に好きなのはこの生きろ。で、まあ、やったかは。やったかはダメでしょっていうね。腹決めてください。あー、恐れ入り屋の騎士母神だね。いや、これ、すべてがいいですね。誰かが貧乏口引かなきゃなんねえんだよ。これは流行語大賞でしょ、もうほんと。個人的にはこの恥知らずが欲しかったけど、これちょっとパソコンかなんかに貼ります。はい。そしてこれ。いやね、僕、このゴジラの、この迷子児くんの顔大好きなの。ひゃーっていうね、もう本当にね、悪い顔してんだよね。悪くないんだけどね、ゴジラは。おお、おお、なるほど。あ、なるほど。ここがね、ザラザラして浮き上がってます。ここツルツル。ザラザラ。で、ここ、あ、ここはツルツルしてる。こんなあ、これいいですね。こう。こうやって並べてもさ、ゴジラっていう文字はないのに、ゴジラって一番最初にわかるっていうね。主張がすごい。これいいです。新しいですよ。うわー、来た！ちょー！感動やん、これ。めっちゃええやん。このデジパック仕様大好きなの。あ、ちょっとこれ、後で。でね、このゴジラを一番最初に見たときは、あ、正義のゴジラ来たって思ったんだよね。それすごい覚えてる。なんかライドゴジラっぽかったというか。まあ全然違ったんですけどね。で、まあこれを開くとですね、こんな感じになっていて、バッと。ああ、ちょっと待って。で、すべて開くと、うわあ、すごい。すごいね。これ、こんな幅あったんだねっていうか。このゴジラのこう、縦長のキービジュアルは有名だけど、ここまで横にこう長いっていうのはね、うん。こう、倒壊した、街並み。うん、古き。お、すごいね、これ。文房具屋さんとか、1940年代の街並みが広がっています。で、こっちですね。おーおほまずこれが 4K ウルトラ HD ね。で、これが普通のブルーレイディスクね。で、ちなみにこの2つの本編ディスクには予告編集が入ってます。で、これがマイナスカラーね。白黒ですよ。そして最後のこの後ろ姿のゴジラがブルーレイ特典ディスクということで、メイキング、VFX メイキング、公開記念特番、ビハインドザシーズンズ、映画ゴジラマイナスワンナンバー13というもの、都電府ものって言ったのね。あと山崎隆セレクショントークショーとかがあるので、これがすごい楽しみ。で、それがこれに載ってたんだけど、これね、ゴールドカラーっていうのが、いいですよね。やっぱ、アカデミー賞受賞しましたからね。で、ちなみにこれ外すと、こんな感じになってます。いいね。まあ、このゴジラのキービジュアルが一番有名かもしんないね。そして、こちら。まず、こちらの特製ブックレット。これはね、ちょっと中身をお見せすると、こう、山崎隆監督のメッセージから始まって、まあ、いろいろこうあってね、敷島さんとか、のりこさんとか、こういうポスターとかがあるんだけど、僕これだけかなと思ったんだけど、さっきこれ読んだんですよ、全部。そしたらね、結構ボリュームがあって、山崎隆監督のインタビューとか、同じ白組の渋谷清子さんのインタビューとか、ゴジラマイナスワンがどのように作られたかとか、録音の竹内さんと音響の井上さんのインタビューとか、結構ボリュームがあるんですよ。あとね、これね、ブルーレイ用にもう一度リミックスして、再録音されてるらしいんですよ。だから家庭で鑑賞しても劇場での視聴状態に近い音のバランスになってるそうなんですよ。これいいですよね。あとはアカデミー賞視覚効果賞受賞への道が、東方のね、プロデューサーの方の言葉で綴られておりました。岸田さん、改めてありがとうございます。おめでとうございます。そしてこちら、特設災害対策資料綴りね。まあ、ここもね、前回読み方間違えちゃったんだよね。僕日本語が苦手ですから。これはですね、どういうものかというと、まあ、ざっくり言うと、わだつみ作戦に参加した方が実際に配られたであろう資料みたいな感じ。だから中は本当にわだつみ作戦の作戦とかがね、こと細かにイラストとともにね、綴られてるわけですよ。
で、あとはこう人員の配置表とかもあって、全員のこう名前とかも記されておりました。これね、太陽の光とか浴びさせてね、こう焼けさせたいね。昔っぽい感じにさらにしたいね。だからほんとこっちは情報とかで、こっちはファンアイテムっていう感じかな。いいバランスです。ベリーグッドですね。ではですね、ちょっとこのブルーレイ、今から見ていいですか？やばい。衝撃に備えろー！神映画。やっぱ僕、この映画好きだわ。ほんまに好きだわ。そう改めて思いました。で、4K なんですけど、映画と結構違う。いや、本編の内容は同じなんですよ。ストーリーとか。それは同じなんだけど、映像に結構違いがあって、わかりやすく言うと、映画よりも、はっきりくっきり見えた印象。で、特に違ったのが、ゴジラ。ゴジラのデコボコっていうのが、より際立って見えて、あ、こんな造形してたんだとか、わだつみ作戦を開始するために、四季島がこう誘導するシーンあるじゃないですか。あのシーンとかのゴジラの造形とかが、すごいはっきりわかるんですよ。だから、ゴジラの造形の資料としても、すごい優秀な映像に仕上がってると思う。あとね、熱線の色が違う。サイドがめっちゃ高いんですよ。だから、より、青色になってんの。ちょっと眩しすぎてちょっと手で覆いたくなるぐらいに明るくて青い。背びれは青。あと熱線の色はちょっと緑がかってる。この辺の色のメリハリっていうのがすごいついてたので、映画館で見る色とはちょっと違うなと思いました。で、ちなみにプライムビデオとも比較したんですけど、プライムビデオもより青みがかってるし、くっきりはっきりはなってるんだけど、やっぱり 4K とは全然違う。4K はね、なんかもうね、気持ち悪いぐらい、ゴジラの背びれのあの層になったような、ちょっと貝殻のような造形とかも、青色で光ってるのにもかかわらず、くっきりはっきり見えるので、マジでここ見てほしい。あとは本当に細かいところまで見えるから、銀座のシーンのね、ゴジラがこう、バーンって踏んだ時に、人がこれだけ跳ね上がってんのかとかさ、人を踏み潰すところとかさ、肉片なのか、血しぶきなのかわかんないけど、そういったものが、ビシャッと。上がってたりとか、あとブルーレイだからイヤホンで聞けるじゃないですか。だからゴジラが人々を踏み潰した時のこのシャグっていう音とかもはっきり聞こえちゃうんです。このあたりがね、映画の大迫力の音声とはまた違った良さがあるなと思った。迫力では劣るけど、生産さではブルーレイのが勝ってるんじゃないかなみたいな。身近に感じる分、こう怖さというか衝撃度があるというか、なんか不思議な気持ちになりましたね。あとはのりこさんのこうちょっと肌荒れとかさ、ニキビっぽいのとかが見えたりとかさ、もうちょっとそれ変態なんだけど、あとおでん屋さんの店主の顔ってこんなんだったんだとかさ、だから本当に隅々まで事細かに確認することができるので、まあそれはブルーレイでちょっとね、視野が狭くなるっていうところもあると思うんだけれども、やっぱりちょっとくっきり編集されてるんじゃないかなっていうのはあると思います。そう感じました。でも、これを見て、改めて映画館でも見たいと思った。見納めじゃないけど、もう一度これ映画で見て、目に焼き付けて終えたいなと思った。やっぱり細かなところが見えるのはブルーレイだけど、迫力という点では映画館には絶対勝てないんで、最後に映画館で体感したいと思います。明後日あたり行きます。あとですね、バリアフリー日本語音声ガイドっていうのがあって、これは視覚障害の方のために、ナレーションで場面を事細かに説明してくださるんですね。ゴジラ、ここで方向する、みたいな感じで。のりこさんと四季島の最後の、あの病院での対面のシーンあるじゃないですか。まあ、要はあざのシーン。あのシーンをバリアフリーの日本語音声ガイドで、こう説明されていたんですよ。のりこの首筋に、黒いあざが現れる。背びれのような形をしている。あ、ちなみに僕ね、ブルーレイを見て、はっきりとくっきり背びれだと分かりました。本当に背びれのような形をしていた。まあゴジラによる影響っていうのは皆さん分かってたと思うんだけど、あ、やっぱゴジラだったんだっていう、ダメ押しのような感じで、その後に肉片ですから、マイナス2やん。本当にゴジラのようになってしまうのか、巫女的なゴジラとやりとりができるような、そういった存在になっていくのか、いずれにせよ、のりこさんはゴジラとは離れられない存在になって、行くと思うんですよね。僕はのりこさんが変形よりも怪獣たち、ゴジラたちと意思疎通ができるような存在になるっていう方がね、好きですけどね。でもその辺はもう山崎隆監督が考えることですから、僕なんかの予想をはるか超える未来を見せていただきたいなっていうのが、もし続きを制作されるのであればね、思います。あとね、バリアフリーの字幕でも見たんだけど、ゴジラが最初に方向を上げるシーン。そこは、カッコ方向って出るんだけど、ゴジラがやられるシーンあるじゃん。あそこはね、悲鳴って出てんの。もうね、それ見た時にね、
悲しすぎてさ、やっぱり泣いてたんだっていう。一発目も悲鳴にも近いところあると思うんだけど、いやでも最後に肉片残っててよかった。あれがあって救われた。まあ、そんな感じで、バリアフリーの音声とか字幕でもこうね、楽しめるというか、あ、ここ公式の解釈こうなんだ、みたいな。一度で100回楽しめます。で、ちなみにマイナスカラーもですね、よりはっきりくっきり映ってる印象でしたね。四季島のすみこさん宛てのあの手紙、あれも完全に読めましたから、ぜひ確認してください。でですね、ブルーレイ特典ディスクなんですけど、これまたすごかった。メイキングはもう本当に、2022年からですね、まあ、現場の映像がずっと続いていくんですね。それもね、すごく見応えがあるし、あ、大豆島のシーンとか、最後の最後で撮影されたんだとかさ、現場の雰囲気とかも感じることができるし、でそれもすごいんだけど VFX メイキングっていうのがめちゃくちゃすごかった。 VFX が出来上がっていく映像を、まあ、20分ぐらいかな、ただただずっと流すみたいな。ねえ、魔法ですね、 VFX って。まあ、VFX って CG と実写の組み合わせだと思うんですけど、 CG だけだったら安っぽくなると思うんですね。違和感出ると思うんですよ。で、実写だけだと無理があると。なのに2つ組み合わせた瞬間にとんでもない映像になるんですよ。これって魔法じゃんって。で、魔法を使えるのにも、とんでもない鍛錬が必要じゃないですか。ハリーポッターじゃないけど。で、それを感じることができるんですよ。どうやって作ってんのかわかんないけど、めちゃくちゃすごいんですよ。もうほんと手前だけ実写で、あと全部 CG だったりとかさ。で、それを見ると、本編の、あ、このシーンの人間って実写だと思ってたんだけど、ほとんど CG だったんだとかさ。そういうのもわかるんですよ。で、VFX ってすげえなと。改めて。感じる。もうあんまちょっと語彙力なくて申し訳ないんだけど、これは本当に見てほしい。で、まあいろいろまあ他にもあるんですけど、やっぱり僕がおすすめなのは、山崎隆史セレクショントークショー。これが面白かった。ねえ、やっぱ公開前じゃないですか。特撮界のレジェンドたちと山崎隆史監督がこうトークする。一つにつき20分ぐらいのトークになってんのかな。でもこれがすごい見応えがあったなぁ。庵野秀明さんとのね、この絶妙な距離感がね、僕たまんなかったんですよね。なんかね、お互い褒め合ってるんですよ。本音やと思うんですよ。お互いお互いのことを尊敬し合ってると思うし、認め合ってると思うんだけど、でもね、なんかね、ちょっとバチバチに感じたんですよ、僕。認め合ってるけど、お互いすごいなっていう部分を分かってるからこそ、お互いに嫉妬してる部分も絶対あると思うし、お互いゴジラっていう作品を作ってると。絶対にあると思うんですよ。負けられねえ。負けたくないっていう気持ちっていうか。で、そのなんか、探り探りのこの、真剣の切り合いじゃないけど、褒め合ってるんだけど、なんかね、こうね、ちょっと茶を濁してる感もあって、それがたまんないの。映画監督の、なんかプライドみたいなものを感じ取れる、なんかね、ゾクゾクするね、トークにもなってるんで、ぜひこれね、これはぜひ見てもらわないとね、わからないので、ぜひ見てほしい。でも僕がね、一番おすすめなのは、第3回の金子修介さんとの会話。山崎隆史監督が、一番楽しそうにされていた。個人的に感じた。まあ、金子修介さんは GMK ゴジラ、ゴジラモスラキングギドラ大怪獣総攻撃の監督であって、平成ガメラシリーズの監督でも有名だと思うんですけど、1989年のどっちにするのっていう映画があったらしいんですね。それは特撮とか関係ないんですけど、それの冒頭シーンのね、宇宙船をね、なんかこう、トンカチで直すみたいな、なんかちょっとぶっ飛んだシーンがなんかあるらしいんですけど、そのシーンの SFX っていうのかな?の制作の依頼を白組に依頼されてたらしいんですよ。その時に担当されたのが白組入社したてほやほやの山崎隆史監督だったらしいんですよ。だからそういう関係もあったのかわかんないんだけど、すごくね、山崎隆史監督が生き生きとのびのびと話しやすそうにお話しされてるんですね。だからね、山崎隆史監督は結構突っ込むんですね。で、金子修介監督は結構こう、ブシャブシャって喋るタイプじゃないから、ぶつからない感じが、僕は聞き心地がすごく良かったというか、まあ他のね、回ももちろん楽しかったんだけど、これがすごく楽しかったし、あとは単純に内容も面白かったんですよ。ゴジラモスラキングギドラ大怪獣総攻撃の、最初はバラン、バラゴン、アンギラスだったのかな?そういう話が出たりとか、あとはガメラの話がめっちゃ出てくるので、ゴジラのブルーレイでガメラの話がめっちゃ出るって、これないですよ。だからね、ここをぜひぜひね、注目して見てください。樋口真嗣さんと村瀬圭太さんもとても面白いです。それぞれのお方に対して山崎隆史監督の顔があるみたいな、そういうのを感じることができるので、まあ、とにかく面白いってことですわ。ではちょっと見ていいですか?ズン。きたー。ゴジラストア限定ムービーモンスターシリーズ。ゴジラ2023メモリアルゴールドバージョン。あのね、なんかね、ちょっとこう、オレンジっぽい。どう感あんのかな?僕が再識したこの
大戸島のゴジラ、これと比較しても全然違うでしょ。で、ちなみにこの子は、こちらのミスターメタリックカラーの GX ラフゴールドになっております。あと下地に銀色入れてます。全然違うね。本当にこっちが黄色だったらオレンジっていう感じ。金と、ちょっと銅にも近い感じかな。この違い面白い。近くで見るとここまで違いがあります。ちょっとツヤも抑えめな気もするよね。半ツヤみたいな印象を受ける。でも神々しいけど素材は PVC でかなり軽いです。で高さは16センチぐらい。で、この辺は、あ、動きますね。いいですね。固定されておりません。なんか全エラーしたゴジラにも見えてくんだ。あ、ここ下地なさそうですね。だから普通のゴジラの上からこの色を塗ってるような気がしますね。いいですね。あ、この辺もちょっとハゲてますね。まあ、この辺もなんか味があっていいんじゃないかなと思ったりはするけれどもね。まあ、そこまで気にならない。いやー、しかし、神々しい。でもちょっとオレンジっぽいから淡い感じもするね。なんかちょっとミルクティー的な、うん、そんな雰囲気も感じるというか。でもなんか、黄金のゴジラって縁起がいいじゃないですか。ほら、縁起物ですよ、ほんと。あ、ちなみにここの方法もね、やっぱり銀ですね。ちょっとここだけ色変えてくれたら面白かったけど。ちなみに通常版とこうね、造形は全く同じとなってます。この上から色塗ったんだろうね、多分。で、実はこれ4体目なんですよね。てかさ、これなんか金銀みたいな感じでいいね。あなたが落としたのは、どのゴジラですか？私が落としたのは、純金のゴジラです。嘘をつきましたね。幸せだ。はい、というわけで今回はゴジラマイナスさんのブルーレイをご紹介させていただきました。いや、本当にブルーレイ買ってよかった。うん。とはいえですね、まだゴジラマイナスワン劇場で公開されてますから、最後の見納めとして行きましょうよ。でね、これゴールドステッカー、これもらえるんですよ。いや、もう終わってんのかな、このステッカーね。まあ、ちょっとな、アンギラスも入ってるんだけど、これが数量限定で配られてたんですよ。もしかしたら今もらえないかもしんないんだけど、まあ、でももらえなくても行こうよ。あと山崎隆監督、白組の方たちの副音声はアプリを使って映画館で聞けるやつね。あれは9日までだと思うので、ぜひそれも皆さん聞きましょう。今ゴジラマイナス1の日本での興行収入が70億円を突破してるんですよ。75億円か、まあ、80億は厳しいかもしれないけど、もうちょっと伸ばそう。まあそれが全てではないと思うんだけど、まあでも最後に行きましょうよ。僕は少なくとも行きます。ハシゴジラしたいしね。まあ先にゴジラマイナス1見るけど、見てからのゴジコンではっちゃける。あとね、プライムビデオでゴジラ映画が大量に見放題になっておりますので、ゴジラマイナス1はもちろん、新ゴジラオールスターとかね、初代ゴジラからこう見ていくっていうのもありやと思いますよ。僕ね、よくおすすめのゴジラ映画って聞かれるんですけど、第一印象で気になった映画を見てください。それが一番だと思う。まあただあえて言うと、ゴジラ VS キングギドラ。というわけで今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。明日の5日にゴジラコング新たなる帝国のぶっちゃけ感想生配信をしたいと思いますので、よければ皆さん立ち寄ってください。それではまた。バイバイ。お、エラーが起こってきている。このまま打ち続ければ、勝てるかも。うわー！裏返ったー！